の三つ星の酔いと負けというハスカップジャムが入ったロールカステラを紹介します。開けます。甘すぎず、あーハスカップがなんか濃厚ですね。ちょっとだけ酸味があるんですけど、これはすごい甘いです。どうでしょう。美味しい。